インターホン越しにワイと答えるな。その一言で強盗のターゲットにされる。今闇バイトの下見が巧妙すぎる。屋根の点検です。アンケートです。全部嘘だ。目的は家主の声と構成、一人暮らし、高齢者、資産状況、インターホンの録音から全て分析されるぞ。対策は一つ。まずイルスが正解だ。本当に用事があるなら不在票が入る。もし答えるなら必ず録画中と言え。意外な落とし穴は玄関の置物だ。表札や置物に小さな印がないか見ろ。それ強盗グループのマーキングだ。今すぐ玄関周りを確認して印を消せ。この動画大切な人の命を守るために送れ。後で見返せるように今すぐ保存しな。